はい、速稼塾の方です。今日は12月10日朝6時の放送になりますけれども、昨日はエントリーするタイミング結局来なかったですね。そればかりか順調に 上昇していって、まあ倍で取れるかというと倍で取れるほどのまあね、上昇率はなかったんですけども、ただね、私が考えてるゾーンのところでまあ反転に転じたところはあります。ただこの反転あまり勢いがなかったんで、エントリーするには至らずかなと思います。このまま順調にというかね、右肩上がりを続けるんじゃないかなと思います。ただね、この右肩上がりはあまりにもね、ロットじゃない、なんだっけ、ピップスがちっちゃくて、なかなかエントリーするには至らないですよ。これだとね、ちょっと様子を見るしかないかなと思います。軒並みね、バイの方に向かってるんですけども、セル戦略なんでね、どこからセルに入ろうかなと、非常に昨日の動き見てると悩ましいところですね。まあ、画面切り替えて一緒に見ていきましょうか。はい、これまずはデイリーなんですけども、デイリーはね、相変わらずこういうふうなパターンで線が引けるんですね。ね、こういうふうにね。で、線を引いたところ、これですよ。今ほんと横ばいみたいな感じでしょ。ほら。で、まあ横ばいですね。で、移動平均線は緩やかに右下がりにはなってるんですけども、なかなかエントリーするにはね、至らないデイリーですね。4時間見てみましょう。4時間はというと、やっぱり、横ばいなんですよね。これだけしか隙間がなかったらね、なかなか、これですよ。この角度ですからね、ちょっとエントリーするの勇気がありますよね。ここが取れなくもないんですけども、こんなん取れたらすごいですよ。上級者ですよ。これはちょっと無理です。これもね、なかなか難しいと思います。このぐらいじゃないとね、やっぱりね、取っていけないですね。このぐらいじゃないと。はい、じゃあ1時間ですね。ちなみにね、これ、逆らう方、5方が見えてないですからね。どこにもないという感じです。切り上がっていって、こうでしょ。ここもこんな感じですね。だから緩やかに右肩上がりなんですけども、その角度がね、今このぐらいしかないですから。だからこれ取れてね、20ピップスぐらいなんですよ、こういうのは。しかし、うまくやってですよ。いや、ちょっと取れないですよ、これは。これは取れない。だから今のところね、これ、確かに右肩上がりで、取れてる人はいるんでしょうけども、なかなか難しいですよね。で、反転してるのは、ここのゾーンです。まあ、ここですかね。で、これってのは、こっからも来てるんですよね。だから、これ、まあでもね、ここまででしょうね、言ってもね。これが大きなセルの流れに来るとは、ちょっと考えにくいです。というところでね、今日は打つ手なしみたいな感じですよね。明らかに反転して、ズカッとセルに向かうっていう予兆は、ちょっとこのチャートでは見れません。リスクを、承知で、エントリーをね、どちらかの方向、セルかバイに向けていくってこともありますけども、その見通しすら立たないですね。ここはやっぱり、無駄な損害を抑えるために、堅ということで、今日は見ていこうかなと思います。今週はね、ちょっとね、やばいですね。利益を取るポイントが全然見つからないということで、まあ明日にかけるってことはないですけどもね。ちょっと苦しいですね。それでは本日は以上です。